じゃあ特に後ろがひどいんで、上はだいぶ取れてる。メンヌカブちょっとでかくなったかも。頭もよし。むちゃいるね、友達が。よいしょよいしょ。よし、今日はブラッシングしてあげましょう。このまだまだいっぱいここにべったり粘着剤がついていて、これを取るためにブラッシングします。あ、取れるな。細いところでやると。頭のとこもついてるし、まだ。はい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 。尻尾が君すごいついてんだよ。いいの。我慢。我慢。すごいかきしっぽだな。尻尾がいっぱいついてるのこれ。よく
喋りますねあなた。お、だいぶふわふわ感が。だいたい爪も切っちゃうぞ君。爪切っちゃうぞ。はい、友達シャーシだな